はい、じゃあここに、エアコンの基礎をつけていくので、この辺のブラケット外していきます。はい、というわけで車両後方にエアコンをつけるために今から土台を作っていきます。ボディパネルがラウンドしているので、この形状に合う土台を作っていきたいと思います。はい、というわけでこんな感じで3を作ってきました。ここに合わせてこんな感じです。天井に対して直角で作ってます。じゃあ早速これをつけていきたいと思います。
できたと思ったら全部逆につけてました。今から作り替えます。はい、ここの R 形状に合わせたパネルを作っていくんですが、この型を合わせるために、10センチ刻みで線を入れた板を貼ります。車の中心線に合わせて貼ってるので、それをあとは寸法を測っていき、10センチ刻みで測っていき、それを書き写し、そこに毛書きを入れていきます。で、それに対して線をなぞってカットラインを決めていきます。先ほど測った数字のポイントに毛書きを入れて、点と点を結んで、あとはそこの線を滑らかにカットしていきます。はい、というわけで、カットして仕上げてきました。こんな感じです。これをちょっとあてがってみます。こんな感じで、今適当にあてがってますけど、いい感じでできてます。じゃあ固定していきます。で、今仮組みしてみました。隙間も一定でいい感じでできてます。下板を取り付けてきました。貼り付け状態ですけど、こういう感じでできると思います。今からね、エアコンのこの辺をくり抜いたり、棚を作っていきたいと思います。いろんなギミックを満載したエアコンの土台ができました。じゃあこれを今からバスに組み付けていきます。はい、じゃあ次にエアコンの土台をしていきます。
受け台をつけていきます。でここに乗せます。横方向はここがちょうど9ミリずつになるように作ってあるんで、この仮止めの板で位置を決めていきます。こんな感じで、9ミリになるように板をかませました。これで左右の方向のセンターが出ました。じゃあ固定していきます。とりあえず仮組みしてみました。なかなかいい感じです。最後の板をつけていきます。はい、というわけでエアコンを乗せる棚がひとまず完成しました。まだまだ仮なんですが、これで今から天井の方をまた再開していって、ここまで作って最終的にこれを仕上げていきたいと思います。